んにちは、慎太郎です。今日皆さんにお伝えするのは、今治ゆるキャラバリーさんです。これ、お尻のところのこれを引っ張るとブルブル震えます。というのではなくて、本当に紹介したいのは認知的不協和です。認知的不協和。皆さんこの言葉は聞いたことはありますか？認知的不協和。私たちは、現在があって今があって未来があります。で、現在が今で、未来があるじゃないですか。で、今の今の自分があって、未来の自分は皆さん高い目標を持っていると思われるんですが、仮に目標がここにあるとしてすると、今のまままっすぐ行くと未来においても今と同じ自分のままっていうことは分かりますよね。しかし実際に私たちが目標を掲げ目指して到達するには、現状維持ではなく上に角度をつけて登っていかないといけないわけなんですね。で、今、現在から未来に行くときに、今のままの自分ではなくて、今考えた理想の目標の自分になるための、テクニックがあります。それを考えるために今回紹介している認知的不協和という概念がうまくを使うとしっくり説明できます。まず、今から目標に向かうときに、どういう考え方をしたらいいのかというのを考える前の前提条件として、皆さん聞いたことあるかもしれないですが、人間には、3つの脳というのがあります。3つの脳というのは、爬虫類脳、1つ目が爬虫類脳。脳ってどんな字でしたっけ？忘れちゃった。爬虫類脳、哺乳類脳。実はカタカナで書きます。で、もう一つが人間脳。これ肉付きとかいうやつですね。1番、2番、3番があります。私たちが物事を考えるときは、意識していないところで、この爬虫類脳、哺乳類脳、人間脳っていうのが脳みそが頭の中で、戦って、それで、無意識的に意思決定がなされています。爬虫類脳というのは、野生、昔の縄文時代などに、
卓越していた野生の脳と言われています。また哺乳類脳というのは人と共感するのが得意という脳で、感情脳と言われています。そして人間脳は高度化した、今の社会を生き抜くために、人々が必要としている、論理どんな字だっけ、論理的思考を得意とする論理脳があります。現代社会において、近視眼的にものを見るのは、それほど良しとされていません。そして、目標を達成するには、論理脳でまず目標設定をしてそれに向かうのが、一番効果的です。しかし、もちろんその人間の頭の中は1番2番3番と3つの脳で構成されているため、この3番の論理脳で最初考えていったとしても、この今から未来に行く間に、それぞれここでの1秒1秒でそれぞれの意思決定がなされていくんですが、そこにおいて、爬虫類の哺乳類の論理脳が、話し合って、決断をしていくんですが、この3つの脳のうちどの脳が一番、強力な、3人のうち権限が強いのはどの脳だと思いますか？それはもちろん野生脳です。爬虫類脳。そう、私たちは、直感的な考えに、とても左右されやすいんです。行動するときに、ともすると、長期的に考えた時の、得よりも近視眼的な野生脳的な得を取ってしまうという傾向にあります。例えば、なんか甘いものが好きな方いらっしゃいますか？私は甘いものといえばチーズケーキが好きなんですけど、チーズケーキが好きだからといって、食べたくなったらチーズケーキを食べる、食べたくなったらチーズケーキを食べると、野生脳に基づいてどんどん食べていっちゃうとどうなるか分かりますよね。今から未来に行った時にその欲しいままに食べて進んでいくと、この目標のへのこう右上がりとはまた別にこの体重が右上がりしてしまいますよね。もちろん目標が脂肪を増やして体重を増やすことが目標の人にとっては、論理的に考えて毎日チーズケーキを食べることは、効果的だと思うんですが、皆さんにとって、ほとんどの人にとって、あまりお腹がぽっこりしていると女の子にもモテないし、彼氏にも嫌われちゃうかもしれませんよね。ということで、一般的には長期的に考えると、毎日その爬虫類脳が、チーズケーキ食べたいって言ってるからといって食べてばかりいる
それに従って食べてばかりいるとこの未来になりたいスリムな体型ではなく、違う意味で右上がり、悪い意味で右上がりしちゃう結果になっちゃいますよね。でそこで考えていくときに重要なのが、その1番2番3番爬虫類脳、哺乳類脳、人間脳が人の頭の中にはあるんですが、全て3番の論理脳でいっぱいになるようにしちゃえばいいんじゃないかと安易に考える人がいるかもしれません。しかし人間というのはやはりその爬虫類脳、哺乳類脳、人間脳という3つが合わさった上で、人間のバランスのいい思考や、人間として確立しています。よってこの1番2番を抑圧して3番ばかりに、偏重していると、なかなか、感情的にも抑圧されたり、野生的にも直感的にも抑圧されたりして、心理的に不健康な状態に陥ってしまうことになります。そこで考え方を変えて、頭の中の1番2番3番を爬虫類の、哺乳類の、人間のをそれぞれの利点を1にもよくて2にもよくて3にもよくてという構造のバランスを取ってあげるのが、取った状態で今から目標に到達できる、システムを構築してそれを続けていくということが最も目標達成にとっては効果的です。それをするために、やらなければいけないのが思考の壁を作るという作業です。思考の壁というのはこの今から未来に向けてのそれぞれ1分1秒 0.001 秒で判断するときにおける、プログラミングでおいたら、そういう、if 文でのプログラムしたりプライオリティをつけて優先順位をつけて、この時はこうこの時はこうと、何も考えずにその先に論理脳で考えておいた思考法で論理脳で考えて哺乳類脳、爬虫類脳と折り合いのつく、システムに、するために、思考の壁というのを使って水路があったとして、ここに壁がないと水がこういろんなところに行っちゃいますよね。で壁があるとこの水の流れに指向性が生まれますよね。その四方八方にこうからこう開けていったら行っちゃうんですか、水の流れが。ここにこう壁を作ってあげることによって、水はまっすぐ進みます。で壁にも種類があるのですが、悪いのがコンクリートの壁と言われています。目標を達成するときにこのコンクリートの壁っていうのを作ってしまうと、もしこの最初に、考えていた、目標への、向かうための壁があったとして、それをもうコンクリートの壁で固めてしまっていると、周りを何ももう周りの条件を見ないで進んでいくということになってしまうので、何か少しでも
アクシデントがあった時にうまく対応できなくなり、こう目標に向かっていたのがアクシデントが起きるとこう落ちたり、またアクシデントが起きるとこう落ちたりというような状態になってしまうことがあります。そこでこの思考の壁を作る時の、テクニックとしてコンクリートの壁ではなく、ドアの壁を作ってあげるということです。人がいて、こうドアドアをくぐっていけば目標に到達できるような、ドアを逆算して設置して、ここは1日の単位だとして、今日朝起きて、でこのドアをくぐって、次にこのドアをくぐって、次にこのドアをくぐってとしていくように決めていると、行動、朝起きてドアをくぐる、その後またドアをくぐる、またドアをくぐるというふうに、日々の生活の中に、最初に計画した行動を何度も取ることになります。そして人は行動をとっていると、その最初に言いました最も大事な認知的不協和というのが発生して、今日も1番のドアを2番のドア3番のドアを通った、次の日も1番のドア2番のドア3番のドアを通った、3日目も1番のドア2番目のドア3番目のドアを通ったとしていると、4日目にいきなりこう1番のドアをくぐるのはやめとこうか、2番のドアをくぐって3番のドアをくぐらないというような道に外れた行動を起こしにくくなります。そう、人は習慣化していることについては、認知的不協和によって、自分の頭の中に事実を、自然事実を作り上げてしまうという性質があります。これは、今日会社へ行った、次の日も会社へ行った、その次の日も会社へ行ったというサイクルをとっていると、ずっと会社に通っていくことが、通勤していくことが当たり前のことだとなっていきます。しかしなぜ会社に行くかを、その会社に行く人は、それほど考える行動はしていないはずです。よくよく考えると、お金を稼ぐためかなとか、やりがいのためかなということを言うと思うんですけど、お金を稼ぐということは、人に感謝されることによって信頼を得ることによって、信頼を、与えた人から、不感紙幣であるお金をもらうということになるんですが、でみんなそのお金をもらうということにばかり依存して、会社に行く、お金がもらえる、会社に行けばお金がもらえるという行動を取り続けています。しかしお金の本質は何でしょうか。お金だけあれば生きていけますか。無人島に一人
置き去りにされて、お金が1億円どさっと置いてあって、そこで何ができますか？そこでは1億円のお札は普通の今暮らしている日本の1円にも満たない価値になっちゃいますね。そう、実はそのお金というのは人がいてこそ、人がいてこそ、そういう能力を発揮するものであって、お金ありきではなく全ては人ということなんです。で、普段働いている人は、そこまで考えてなくて、お金という信頼と交換できるシステムを利用していますが、お金の元は、人に対する信用であるという本質を捉えているわけじゃないです。ただ毎日1番のドア、2番のドア、3番のドア、1番のドア、2番のドア、3番のドアっていうのを昔の縄文野生の時代から続けてきて、それをずっとやってきてから、これが、最も生き残ることが確率が高い方法ということで、みんなこの行動をとるんです。それは別に間違っていることではないんですね。しかし今お金の話を例に挙げましたが、仮にサラリーマンとして働いていく場合に、目標が年収1000万円くらいまではサラリーマンとしても稼ぐことが可能にはなると思うんですけど、ここで年収4000万を目標としたときに、サラリーマンのままではこの目標には達成できませんよね。でも年収400万になりたいというような人や、そのまま年収100万になりたい人もそうなんですけど、お金が欲しいと言いながら1番2番3番うまくいっている方らといって無意識にこの行動を取り続けていますけど、この目標を達成するには1番2番3番を野生能的に繰り返しているということではほぼ達成は不可能で、その論理論を使って、目標から逆算して今という段階から小さいステップを組んでいって、でこの小さいステップを、日常のドアの連続にしてあげる。今から目標に向かうには正しいドアを現在において設置する必要があるということです。で、ドアというのは、具体的には何なのかというと、日常的に、行う行動のことですね。朝起きて何をして、昼に何をして、夜に何をする。その目標から逆算した1番のドア、2番のドア、3番のドアを現時点で論理能を使って目標から逆算して作ることによって、その1番、2番、3番を繰り返していくことが、今から目標に向かう矢印に、直結するような、システムを組んであげれば、今日の123をくぐった後、明日の123をくぐった後、さらに次の日に123くぐった後
というようにしてあげるとどんどん目標に向かっていきますね。そう、心理的共和、人は、自分の今日した行動、昨日した行動、その前にした行動、それによって思考が決定されるという興味深い事実があるんです。つまり今日の行動を変えれば明日は変えれます。で、毎日の今日の行動を変えていけば、目標には必ず到達できます。ありがとうございます。